それ行き当たっています。ここは右側前方からは大井川、左側前方からは熊田川、左側向こうから水川川が流れています。列車はこの先終点瀬崎安区駅まで右側前方を流れる大井川に沿って進んでいきます。ただいま立ちました鉄橋は熊田川鉄橋でした。次は川猫山です。ただいま停車いたしましたロマテ駅の周辺には3日が4件しかなく、そのうち3件が駅名と同じ山田さんです。また新幹方向左手に流れているときに平成3年に作られたもので、それまでこの山田中学への交通手段はこの井川線だけでした。その他の生活手段もこの井川線のスタートになります。
内の方、車内でお待ちください。お出口は左側です。川根小山に到着です。